こんばんは。はい、こんばんは。こんにちはかな。レジ研究家、ムイ&カッチャンネルのカッチャンです。はい、ムイです。はい、今日は、三重県の。三重県の。あ、平家。はい、平、まあ平家、うん。のどっちかの、隠れ岩戸っていう場所ですな。僕知らないんですよ、あれが。知らなかったもんで、今日、ムイ君と来てみました。はい、以前、平の六代さんの墓のところに来て、はい、うん、でそこでまあ歴史をつっついてだいぶ怒られて帰ってきたわけですけれど、はい、まあその時にその六代さんのお墓の近くに、はい、平家の隠れ岩戸っていう源平合戦で負けた平家が当時の六代さんに助けを求めてきた時にかくまってくれって言った時に隠れた時に使われた場所だそうです、うん、僕ねそれ知らなくてさ、で他の動画を見て行きたいって言って今日来たんですけど、はい、調べるの大変でした。はい、でまあね初めて行くところなもんで下見をしたわけですよ。はい、地獄でした。はい、お昼の動画を見れば分かると思うけど、はい、地獄でしたね。地獄だね。のただもうお昼の時点でね、あの六代さんに来たことなんていうのもう来るなって言われたけど、もう一回来たのがバレたので、そうそう、バレた、った、怒られた、もうあの花から警戒モードでお願いしますねとは言っておく。いや、よくも悪くも、そちらには行きませんって。ああ、うん、ただ隠れが穴だけ、石だけ見に行きたいだけですっていうだけ伝えてだけですから、うん、ならばよしって言ってくれた。いや何も返答がないから OK っていうことじゃないんですか。スルーは OK っていうことにするで俺、うん、まあ下手につつかなければ OK か。そうだな、うん、別に俺悪いことしに来とるわけじゃないもん、うん、それはそうですな、別に荒らしてったりしないから、平家さんにも言ってもあなたは素晴らしい人だって。うん、うん、だから大丈夫、私たちは争うとかそういうのは、いやそれは分かるって言ってくれとるで、この前来た時もそうやったで、うんうんうん、他の人たちはまあねやりたい放題にやってるかもしれませんがね、ルールは守り守って、はい、そう、きちんとした撮影をして皆さんにね、行けれない人が見て行ったような気分にして行かせていただきます。今日はもう霊視飛ばすか飛ばさないかは現場についてからにしましょう。ああ、現場について大丈夫だと判断したら送る感じで。そうだね、うん。じゃあ皆さん、今からねそのホラナに夜行ってみましょう。はい、足場がとても危ないので、今日雨降った後やからね苔が滑るのよ、うん、気をつけていきましょう。苔で苔ないように、場は苔だぞ。やった、滑って、まったよし、今滑ったから現地では滑らんな、現地は滑らんな。よし行こう。では行きましょうね。ひどいぞこれは。ひどい言い方だな。なんかマコロクさんから接触あります？こっち来て。はい。接触どころ。ほら、あっちの方から映っとるでしょ。マゴロクさんだったりする。前回行かなかった先へゴー。あ、シャちゃん、
向こう行って、シカちゃん。は？二頭もおる。あら。すまんな、眩しくて。嫌だな関係ないところで心折られないで。とりあえずシカちゃんの気配なし。それはもうこれだけシカがわちゃわちゃしてたらやむなし。で、こっちかな。なんか違う気がするけど、まあいいか。どう？どう？どう？オッケーオッケー。ちょっと待ってね。どこだこれ。だこれあ、こっちだこっちだ。全然違う方向いてた。いやー、濡れた山道はやばいですわ。なんか後ろ写真を撮っている。ルイス。はい。大丈夫ですか？大丈夫だよ。君が行けたなら俺はもっと大丈夫だ。万が一というものを恐れてですね。さて。また来たのかよと。また来たっていうか、さっきも来るって言ったでしょ。本当にね、クモの巣あるね。穴って深いです？よいしょ。いや、そんなに深くない。登れない。ふえ。は？あ、違う。口元に蛾が来た。あ、確かにすげえな。滝切りした跡がある。あった。それは現代人じゃないか。結構向こう側にも奥深いね。なんか面白そう。冒険心ありまくりで何より。入ってき、嘘やな。すげえ寒気がしてきた。体が痛いな。さあ、皆さん、今霊視送ります。送って大丈夫そうかい？うん。この穴を映す感じでいいよ、俺は。うん。今の現代の子に昔はこういうだったっていうことを
ねえ、はい、むいくん、はい、何百年経ってるんやったっけ。ざっくり900年ぐらい。ああ、ここに一番ちょっと古い人かな、はい、が現代今は何年なんだ、はい、っていうから一応2023年っていう、はい、すごい驚いてるでしょうね。多分誰でも死人になって1000年くらい飛んでるってなったらそりゃビビるでしょう。いい人たちじゃん。まあなんていうか巻き添え食らってる、言っちゃ悪いけど、その階級高い人ではないと思うからね、うん、本当に戦争の兵士っていう方々、うん、特に美味しい権力にすすれるわけでもないような。今話しかけてきてくれてる。なんて？ん？今はどんな風なんだ？まあ平和です。まあ日本は。日本は平和です。っていうことをいろいろ。日本。日本って知らない？日本とか日の本とかなんていうの、言い方が昔によってまた違うから。日本っていうのに通じんかったぞ。おう。なんで？日の本。日の本、日本。日本、あと通じる、なんだろうな。最近野球で優勝しました。どことかわからんか。野球っていうスポーツないんだよな、多分。ないんだよな。写真だけを撮らさせてもらいます。そう、今の現代の子にね、分かってもらいたいために撮らさせてもらいます。ライトなんのおかしい。カメラどうぞ、せっかくなんです。でも本当に2、3人入ったら、いや、なことないよ、10人ぐらい入れるよ。え、もっと多くあるのかい。まだ多くあるもん。入らへん、ちょっと待ってね。あのね、ここ立ち位置が絶妙に悪くてね。よいしょ。はい、入れて入ろうかな。後で抜けてれんくなったわけ、やめてね。顔に照らした方がいいか。ほら結構広いよ。当時の成人男性が今の日本人と比べてもだいぶまだ小さいこと思う。小さいぐらいだな。確かにもうちょっと入れますね、うん、ましてそんな避難している場所だからそんな贅沢言えないし。これはでも昔のままではないぞ。ここで誰かなんか焚き火かなんかしてるぞ。それはいたずら的な意味合いなのか、なんかもっと古い人なのかで、あれなのですが。だって何百年経っててこの灰はねえぞ。あ、灰があるってことはつい最近だな。だし、あの燃えるあの何、針金、ね、はい、があるもん。誰だこんなところで悪いことした子は。いやー、これはひどいぞ。素直にこんな洞窟でやったら一酸化炭素になるっちゅうね。危ないよ。
ちょ、カメラないの？なんで来んの？カメラ欲しい。ちょっと、もらおうか。じゃあ、よいしょ。うん、狭っ、ここ入り口。はい。皆さん、こんな風ですね。こんな風になってて、まあ、天井がこんな風になってます。うん。うん、誰かがやっぱし焚き火してる。燃える銀のあの針金みたいなやつがあるもん。ひどい。針金？発火するやつ。ああ、はいはいはい、あれか。あの名前が出てこないけど。お前来たらかんわ。虫さんがいっぱいいる。でしょうね。あったかい、ここ。ってなわけですね。まあ、僕が175センチ立って、うん、一番高いところで180センチぐらい。あ、こんなとこにも人がおる。こんにちは。いや、ビビらなくていいですよ。僕はただ撮影させてもらいに来てるだけです。あ、やっぱしあれだわ。うん、誰かが、はいはい、誰かが、うん、ここで火をキャンプしたふてふてしいやつ持ったもんだな。よいしょ、よいしょ、ありがとうございます。どういたしまして。何でもない、ここは。あら、ああ、おっこい、よいしょ。みんなでちょっと支えになってましょうか。お前来い、はい、降りてこい。いいか。ちょっと待ってね。よいしょ。あ、滑る滑る。待って、よくない、これ。何も着地できてない。前、前、そこそこ。はい。OK、で、これ持って。よいしょ。よいしょ。よいしょ。出るなよ、ここ行こう。あのね、視聴者にも分かってほしい、画角が今めちゃめちゃしんどいだろうけど、そんなことを気にしてる余裕ないの。カメラ、よいしょ、行きます、うん、はい、はい、うん、この50、80歳のおっさん。なんかあるな、やっぱここ最初に気になっとったんや、ここ、ここの合間、ここね、うんうん、はい、中に何かありそうな感じです。奥行き1メーターぐらい入って住んでたって感じ。もうちょっと入り口じゃあ広かったのか多分。いや、うん、これで塞がれてるって感じ。ああ、このでっかい岩で多分ね。うん、奥行きある、まだこれかなり。じゃあ隠れたメインはこっちか、多分な。あ、また変わってない。おお、気をつけよ、雲いっぱいおるで。うん、うん、うん、でも中は若干崩落してる感じ、こっちは。いや、なことない。見てみ、自分で。見れに。カメラ持って、行けば見えるから。だいぶでも岩崩れてません、なんか。ここにも多分なんか、自然的に不自然にこの岩があるもん。そうですね、なんかはめ込むっていうか、そういう形になってるので。うん、さあ、帰りましょうか。入りましょうか。動物が怖い。いや、まあ、総評というか評価は後で安全を確保してからにしましょうか。じゃあちょっと素直に足場も悪いのでね。一応、練習は少し2つだけ送りました。はいはい、取れた人は取れた人、気分は悪くならないと思います。これは絶対、これで気分悪くなったらもう変です。頭痛とかもない。ない。
すごい有効的な、死んでるわけじゃないから、ここで死んでるか、どうなんだろうね、見つかったらまあ死んどるんだろうけど、うん、